はいどうも、今回は CSS フィルターを使って CSS だけで画像にぼかしなど効果をつける画像加工ができるプロパティという内容をやっていきます。まあ、CSS のフィルタープロパティというものになっているんですけども、こちらをですね、今回も2段構えですね。まずマインドマップを使ってですね、こちらの、ね、紹介、ね、フィルターとは何なのか、フィルターの種類はみたいな内容をやっていくのと、もう一つビジュアルスタジオコードを使ってですね、実際にコードを書いていくっていうところをね、この2つをねやっていきたいと思います。で、実際にコードを書いたものがこちらに用意してるんですけども、これが元画像、これに対してこういうふうなですね、いろんな効果ね、ぼかしなどなどいろんな効果を CSS だけでつけていくことができるというのが今回の特徴です。では早速やってみようと思います。はい、まずはですね、フィルターとは何なのかっていうところになるんですけども、まあ、フィルターって画像に特殊効果を付与っていうふうに書いてあるように、フィルターとはですね、こちらで、ぼかしや色変化などのグラフィックの効果を要素に適用するものだと。ね、フィルターは画像や背景、境界の描画を調整するためによく使われますという内容がですね、MDN の、フィルターの、ね、カスケーディングスタイルシートの中のフィルターの項目に書いてあったりとかもします、ね、でここね、Photoshop とかを、ね、使う方は、ね、結構知ってる機能が、ね、多いかもしれないです。でその機能を Photoshop などの画像編集で画像加工ソフトを使わなくても CSS だけで使えるよということで、ちょっとした画像加工をするのにすごく便利、スムーズにね、ささっとね、効果を見ることができます。でこれをですね、画像にもそうなんですけども、動画ビデオにもね、使っていくことができます。そんなね、フィルターの種類なんですけども、こんだけですね、10個ね、このこう種類があります。これブラーとかですね、ブライトネス、コントラストね、ドロップシャドウ、グレースケール、これフューロテートですかね、はい、で、インバート、ね、オパシティ、これはちょっと読めないですね、はい、セピア、ね、はい、全部で10種類、まあ、内容を見るとですね、まあ、ぼかしとか明度、コントラスト、ドロップシャドウなどなどですね、まあ、知った名前が結構出てきてる人は出てきてるんじゃないかと。で知らない人からすると知らんみたいなね、なんかよくわかんないっていうのがあると思うんですが、これをねちょっと一個一個見ていこうと思います。はい、ということで、ビジュアルスタジオコードを開くとですね、HTML がここ、まあ、通常にね、書いてます。で、内容は特にボディの中がヘッダーがあって、その中メインがあって終わり。で、このメインの中に画像がね、全部同じ画像がずらーっと並んでます。はい、で、クラス名1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11までね、あって、これに一個一個効果をね、全部つけていって、違う感じにしているという感じですね。で、その元画像がこちらですね、猫。この画像を基本にしてるんですけども、ドロップシャドウのところだけ犬。ね、これも出してます。じゃあ、一個一個見ていこうと思います。まずですね、一つ目。1の中には何も入れてないです。なので、これがデフォルトの、よいしょ。これちょっと小さくしておきます。はい。これがデフォルトのものですね。一番上。これがデフォルトの画像です。これに対して、2ですね。2のイメージに対しては、フィルターでブラーを入れてます。ね、使い方としては、フィルターでこういうふうに使います。ブラーの括弧。で、括弧の中に数値を入れることで、ぼかしのレベルを上げていくと。はい、ぼかしが1ピクセルとかのレベルだと、こんな感じ。もうほとんどわかんないぐらい。なんならちょっとボケた写真だなって思うぐらいですかね。で、先ほど10はやったので、これをまあ、とりあえず5ピクセル。5ピクセルだと、これくらい。で、10ピクセルだと、これくらい。ね。さらにもうちょっと極端に、30ピクセルくらいまでやってあげると、これくらいとかですね。ぼかしをね、どんどん強くしていくっていうのがこの中身ですかね。はい、効果。で、3つ目。3のイメージの中には、フィルターのブライトネスということで、明るさ指定がね、あってあります。で、これね、1を基準にして、まあ、0から1の間っていうのがあって、1以上の数値を入れてあげると明るくなっていくんですけども、パーセントで表記することとかが結構多いです。なので、ちょっとパーセント、150% っていうのを入れてます。150% で見てみると、こんな感じ。はい。元の画像がこれなので、
結構ね明るいんじゃないかなと思います。でこれを例えば 50% にすると元の画像より暗くなりますし、これが 200%、300% ぐらいまで上げてみましょうか。するとすごく明るく、もう白飛びしているような状態までねなったりします。はい、明るさで次にですねここ行こうと思うんですけども、ここはですねコントラスト、コントラスト濃さですね、はい、濃さなんですけども、これもパーセントでやることが多いですかね。はい、50% とかにするとこんな感じね、はい、ちょっと透けた感じにも見えますよね。はい、で 150% あったのでちょっと 300% までやってみるとこんな感じ。はい、で画像加工でもねコントラストバーンと上げすぎたりするとこんな感じになったりしますよね。はい、コントラストで次これドロップシャドウですね。ここにドロップシャドウがついてるという状態なんですけど、これボックスシャドウと何が違うのっていう風に、ボックスシャドウもこういう風につくんですよね。ただこの犬の方を見てもらったら分かると思うんですけど、ボックスシャドウだったらこの縁につくんですが、ちゃんとこういう風にね透明の画像の場合にこの、 オブジェクトに沿ってねこういう風にシャドウが入れれるっていうのがねポイントですね。ここドロップシャドウ、これドロップシャドウなしにするとこんな感じね、なくなります。これに対してドロップシャドウを入れてあげる。でドロップシャドウの中身っていうのがですね、はい、こんな感じですね。 X 方向 Y 方向でぼかしの半径が入って、あとは色ですね。はい、これね0とかにするとすごくシャープな、シャープなね影がつきます。でここでぼかすんですね。これこの数値を上げていくことでぼかしが入ると。はい、で X 軸 Y 軸って感じですかね。で色、色をちょっと変えてみましょうか。赤、レッドとかにすると真っ赤っかのねぼかしが入ります。ぼかしじゃない影が入ります。はい、こんな感じです。でこれドロップシャドウをちょっと一旦消してみて、通常これボックスシャドウ入るかな、うまく。これねボックスシャドウを、どうしようかな、適当に同じように入れてみます。そうするとこんな感じ。こっちはね猫の画像の方は一緒だと思います、ほぼ。でもこの犬の画像の方を見てもらえるとボックスシャドウはここについちゃうんですよね、ここ。それに対してさっきのフィルターのドロップシャドウを使ってあげるとちゃんとここにつくと、犬自身についてくれるということで、この違いがすごく大きな違いになってきますね。はい、ということで次に行きます。次はグレースケールということで、これグレースケール 100% ってするとモノクロのようなね色なしのものにねなります。でこれをグレースケールの数値で 50% とかにしてあげるとちょっとだけねグレーがなったような形だったりとか、これ150とかいけたかな、100で終わりだった気もするんですがね、100以上はいかないですね。はい、いかなかったので多分合ってると思いますが、ちょっとはっきりしたことは分かんないです。こんな感じ、 10% とかにしてみましょうか。そうするとね元画像はもう上なので分からないですね、分かりにくいと思うんですが、少しだけ多分グレーが勝ってると思います。でこれですね、ガガーンって感じですね、恐怖な感じしますけど、これはここ、はい、ヒューロテートっていうものですね。はい、これを使ってます。でこれですね色相っていうんですよね、色相。はい、まあ、そんなに使わないですよね色相、まあ、恐怖な感じの時ですよね、なんかねよく見るのは。はい、でここねちょっと変わってるのがヒューロテートってことで、ロテートって通常回転の時とかに使うんですけども、これ色相だから色相感ってあって色がね色相感の中の、何度っていう、このデックっていう単位を使いますね。はい、でこれが120度だったらこんな感じ、違う色になりますし、
ね、360度にすると一周回っちゃうので、一周回って元の色みたいなね、はい、変わりが特に変わり映えがしない感じになります。これをこういう風なデックっていう単位でね作ってあげる。10デックとかにすると少しだけね色が変わる、はい、80デックとかにするとこんな感じだったりとか、240までやりましたので300ぐらいいってみましょうか。こんな感じとか、はいね、これで続いてですね、インバートやっていきたいと思うんですけども、今度はですね、階調ですね、階調の調整ということで、これもね見てみると分かりやすいと思います。これもまず0からね始まって、まあ、20% ぐらいにしてみましょうか。はい、階層 20% で、このインバートを 100% まで持ってきてみましょうかね。 100%、そうするとガーンと、こっちの方がさらにですね、さらにあの恐怖感があるやつになりますけども、はい、まあ階調の反転っていうんですかね、 100% で階調が反転して 0% が通常の元のままで、その間の数値でいろいろ変えていくっていう感じですかね。はい、ちょっと 80% ぐらいにしてみましょうか。はい、少しまあおとなしいですね、こんな感じ。じゃあその次はオパシティですね。はい、これあの元々のオパシティとほとんどやり方変わんないんですよ。オパシティ 0.7 みたいにやってるのとほとんど意味は変わらないんですけども、まあ、あるブラウザではねこっちの方が処理速度が速いとかってね結構言ったりします。はい、オパシティ 100% にするとね何もないで、オパシティ 0% にすると画像がなくなっちゃう。はい、この間ね 10% とかもう薄々で少し出てくるみたいなね、はい、ことができます。はい、で次、これさっき読めなかったやつなんですけども、まあ、今でも読めないんですが、これちょっと見ていこうと思います。これはね何のやつだったかな、これサイドですね、サイド、あの鮮やか度っていう意味のサイドですね。これあのサーチュレートって、サーチュレートだ、サーチュレートって読むんですけども、このサーチュレートはあのサイドっていうのをね調整するものです。はい、で、あの 100% がねベースになるんですよ。 100% がベースになって、ここから例えば 200% とかにしてあげるとね、ちょっと鮮やか度が上がるってやつですね、グッと。これも元のがねもう覚えてないと思うんですが、こんなやつ、こんなやつから、まあ明度とね結構こんな感じ、はい、これサイド、はい、ちょっと薄くしてみましょうか。今度はねサイドを薄くするとこんな感じになります。これちなみにですね、サイドを0、要は鮮やかさ0にしてしまうと白黒になりますね、白黒で、ここからパーセント上げていくんですが、ちょっとすごいとこまで上げてみましょうか。 600% 上がりすぎですね。はい、こんな感じです。じゃあその次、セピアですね。セピア、もうその名の通りセピア色にできるやつなんですけども、 100% がセピア、ね、でこれが0だったらあの元通りって感じですかね、はい、元画像からセピアの濃度をどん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 濃くしていくっていう風な考え方で、 50% セピア、少しね色残ってるでしょ、色残りながらもセピアな感じっていう風なものがあったりとかで、 100% にすると完全セピアっていう状態が出来上がります。はい、ということでですね、今回よいしょ、全部もう一回ちょっと見てみましょうか。こちらですね、ブラー、ぼかし、ブライトネス、明度、でコントラストはコントラストですね、ドロップシャドウ、グレースケール、ね、でこれヒューロテートで合ってると思います、ね、色相関なんて書いてるんですけども、色がねこう輪っか状になってるものがあって、その位置をこうね、あのロテートでね角度を決めて、この位置のものを使う、この位置のみたいなね、はい、でインバート、階調の反転ですね、オパシティ、不透明度、ね、何でしたっけ、
サチュレイトでしたっけ、ちょっとまた忘れた、サーチュレイトか、サーチュレイトね、サイドでセピアというものがねフィルターとして使います。はい、確かもうこの10種類だけだったと思うんですけども、もしこれ以上にあったら、まあ、その時はいろいろ使ってみてください。はい、確かねこの10種類で間違いなかったんじゃないかなとは思います。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。CSS フィルターを使って CSS だけで画像にぼかしなどなどいろんな効果をつけると、ね、画像加工ができるプロパティを今回はやっていきました。こちらもですね、2022年の6月15日のですね IE のサポート終了の後からね、さらにどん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 今でも使われてるんですけども、まあ、どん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 使いやすくなるので、どんどん使っていかれていくことがねまた多くなってくるんじゃないかなというふうに思います。ということで今回もここまでにしたいと思います。それでは本日も良い一日をお過ごしください。ありがとうございました。いいなと思った方はグッドボタンやチャンネル登録いただけたらなと思います。また概要欄にも参考サイトや情報を載せていますので、こちらも併せてご覧ください。